この極小アームでやってみたいと思います。バス、小バスが釣れました。ついに水槽サイズ。結構長棒もんだからなんか作ってるよね。あ、
センチ。お、釣れた。ブルーギル。ちょっと大きいバス来ないかな。お、ほんとブラックバスだ。じゃ水槽サイズ。水槽で買ったら面白そうだよね、これ。あれなんだよ、今外れてない。